ます。おはようございます。現在名古屋を出発して、まあ、走行距離は499キロ、まあ、東京に行って折り返しました。折り返して、今日は静岡県掛川市の、掛川城、それからですね花鳥園というところに行きます。地元大高緑地公園を、まあ、ピクニックとかね遊んでる時に出会った女性の方がいらっしゃるんですが、その方がですね、平山さん掛川市も行ってくださいよというようなねお話をいただきました。なのでねちょっとこの機会に行ってみようかなと思っております。さあ現在10時47分10時48分、ちょっとこれ下道だと掛川城終わってる可能性があるんですよね。時間的にちょっと終わりの時間がね、先ほど調べたら早いんですよ。やっぱりねゴールデンウィークだけど、やっぱちょっとこういったご時世なのでちょっと終了時間が早いので、ということでちょっと高速使っちゃいます。高速からのね景色とかそういったものを楽しみつつ向かいたいと思います。車多いな、まずいな。ここは今厚木らへんです。じゃあ行こう。旅は始まったばかりだ。え、まあいいでしょう、大丈夫だよ、割り込み大丈夫だよ、全然俺でよかったね、俺の前に割り込みでよかったね。斜め右方向です。いいんでしょここで。もう透明なのでもうただただまっすぐ行くだけですね、まあ、途中御殿場で新東名と東名とね分岐するところは今日はやっぱね海沿いの東名で行こうかなと思います。掛川まで高速で来てしまいました。
池川でございます。現在時刻は午後2時でございます。いや久しぶりだ。掛川城こっから約2キロ花鳥園もね 1.5 キロ、もうインターから東名の掛川インターから結構近いですからね。新東名からでも行けますけども、まあ、東名の掛川インターのが、まあ、掛川城にしても花鳥園、掛川花鳥園というところは近いです。花と鳥のテーマパーク大好き大好き、最高だな。あー炭焼き爽やがね行ったな昔な。結構出張でね昔の仕事でよく来てたんですね掛川は。もちろん掛川は新幹線もね駅がありますから非常にね便利ですよね。懐かしいな。大手門駐車場というのがあるっぽいですね。よし、あ、標識も見えてきました。掛川城大手門駐車場です。ちょっとねお城行く前にちょっと周辺を歩きます。
そうそうそう、あなたが一番初めに釣りを切りなさい。ありがとうございます。バッチリです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。かっこいい。
はい、掛川城行ってまいりました。初めて行ってきました。いや、良かったですね。さあ次です。次は花鳥園ですね。花鳥園に向かいます。終了時刻がね5時っていうことなんですけど、今3時42分。ちょっとね急ぎで回りたいと思います。まあすぐもう着く、5分もしたら着くんですけども、花鳥園も楽しみたいと思います。回れるかな全部。ちょっとね花鳥園も行ったことがないところなのでちょっとドキドキしますが行ってまいります。さあ花鳥園到着しました。入り口、あーフクロウがねお出迎えで、はいはいはい、
食べてよ。怖い怖い。で、あと家具だもんね。今日ね、家具のとこないで。今、この子にはいない。カップじゃない。終わった。終わった。終わった。嬉しい。下、どうなってんの君は。下、下。そうなってんの。花鳥園も無事にコンプリートいたしました。花鳥園はすごかったですね。鳥ともうあの距離で触れ合えるんだっていうのはちょっとびっくりしました。衝撃的でした。さあ今まあ静岡ということもあって特に掛川とかねこういうところは本当に茶畑がいっぱいあります。まあ、今日は、ここで終了となります。5月2日現在時刻17時18分でございますね。今日はこの後、またですねスーパー銭湯を探しましてお風呂入ってすっきりしてまた後ろで寝たいと思います。大丈夫ですね。うん、大丈夫、大丈夫ですよ。大丈夫、うん、大丈夫です。大丈夫。明日の動画もぜひお楽しみください。ありがとうございました。それではまた明日、おやすみなさい。平山茂でした。大丈夫ですよ。